こんにちは。ゼロからギターへようこそ。この動画は全くの初心者から始めてギターを弾けるようになりたい、ひいてはギターを弾きながら歌を歌えるようになりたいって方に向けたギター全般の YouTube 投稿番組なわけでございますが、今回はちょっといつもと思考を変えまして、まあギターの弾き方とか、技とかそんなのもいいんですが、やっぱり、ギターを弾く、曲を弾く、そんでもってその弾き語りをするということが最終目的なもんですから、まあどんどんこれからは人の歌ですけど、歌っていこうじゃないかと、なんかそんな気持ちになりまして、僕はほぼ毎朝、ある SNS で、よいしょ、ちょっとさ、朝歌を歌った動画をちょこっとだけ、撮って、で、後にこう、なんていうんですか、ちょこっとコメント、今日も一日頑張りましょうみたいなことを添えて、投稿してるんですけども、それを、まあ、全部、最初から最後まで、見せちゃおうじゃないかと。というか、まあ、その歌ったものを YouTube でも見ていただこうじゃないかという新企画でございます。はい。ほぼそれを編集なしでやっていこうじゃないかと。ですから、よく見るそのギター動画、弾き語り動画とはちょっと違う。大まかに違う。グダグダ感が出るのは否めません。はい。ですから、まあその、グダグダ感が好きな方は、いいんじゃないかなと、思いまして。まあ僕はグダグダなもんですから。そんな感じでちょっとやってみたいと思います。はいはい。では今日はこれほとんど編集しませんからそのまんまです。はい。ただ今日は夕日に別れを告げてというサザンオールスターズの、歌を歌わせていただきますが、このトンボのハーモニカをちょっと入れてみようかなと思っておりますんで、そこの部分だけちょっと編集をします。あとは、ほぼ、ノーカット。はい。ぐだぐだですよ。どうしますか。まあ、これが、今後続いていくのか、はたまたここで終わってしまうのか。それはちょっと、僕にも想像がつきません。見てみませんと。後で。はい。で、しかも今日はですね、オリジナルキーで歌うのではなく、このトンボの、ハーモニカの D のキーが見つからないので、オリジナルキーは D、レから始まる塊なんですけど、それを一音落としまして、 C のハーモニカがしか今見当たらないんで、まあ、他にもいっぱいあるんですけど、D が出てこないんで、一音下げまして、レの塊、レのキーでやってみたいと思います。はい。相当インチキな動画になるんじゃないかと思っておりますが。歌とか歌詞とかコードとか間違えても取り直しません。はい。お家で弾き語りをしてるような一人で、それをどっかで誰かに見られてるような感じでやってみたいと思います。はいはい。では一応モニターチェックになるかどうかは分かりませんが、なんとなく聞きながら
やってみましょう。失敗してもやり直しません。これミキサーにつなげて、見えますかね、ここに。見えませんね。このちょっとコードが引っかかっちゃって抜けちゃうとまずいんで、大丈夫か。全部はお見せできませんけども、ここに、ベリンガーさんというメーカーの、ゼニキス QX1202USB というとこから、ここから線をつなげて、そこにつなげて撮っております。ですからここでいろいろ調節ができます。今日はちょっとギターをパンで左にちょっと振ってみましょう。大丈夫かな、これで。やっぱり戻します。いいぞ、グダグダしてるぞ。じゃあ歌ってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。あ、ちょっと待ってください。下に、おなじみになりました。RT223 という、223じゃない。ドラムのドラちゃんをお招きしておりますので、今日はドラちゃんに手助けをしていただきながら歌ってみたいと思います。では、ドラちゃんをご紹介しましょう。ドラちゃん、Hey! Come on! イエーイ!はい。じゃあ、ドラちゃんに助けてもらって歌ってみますよ。あ、あ。ここに、ミキサーがありますから、自由自在にこうできるわけですね。リバーブと、あー、これかな。間違ってもやり直しません。はい、では、あら、いきます。ワン、ツー、スリー、フォー。遠く離れてハイスクール、揺れる思い出、心に染みる夏の日、恋人の一生も今は知らない、毎日変わる波の模様、あの日々はもう帰らない、幻に染まる、was in love with me one day. Oh yeah, 涙がこぼれちゃう。 We fall in lonely night is one. Oh yeah, 泣きやんがれるまま。Oh, she was in love with me one day. Oh, yeah, 涙がこぼれちゃう。
まあ多分こんなもんでしょうね。ドラちゃんと久しぶりに会ったもんですから、うまく連携が取れませんでした。はい、大体こんなもんでございます。それでは今回はこの辺でおしまいです。じゃあまた見てね。風に乗せて歌うよ、ありがとうの代わりに。